どうもこんにちは、ドッグトレーナー翔吾です。はい、今日の質問は、うちの子、足を舐めたりかじったりします、どうしたらいいですか？はい、ありがとうございます。ワンちゃんがね、この足先ですね、舐めたりとか噛んだりとかする子たちが中にはいて、まあ、毛が抜けちゃったりとか、あとはね、うちのジェットみたいに足が白い子だとちょっと赤くなってたりとかね、そういった場合もあるんじゃないかなと思うんですけどもまず一番最初に順番としては、足を舐めたりとか噛んだりしちゃうときには、まずは動物病院で見てもらうようにしてください。で、もしかしたらね、痒みがあったりとか、何かね、トゲが刺さってたりとか、もしかしたら何かあるかもしれないですよね。なのでまずは、病院で見てもらって、痒みの原因を特定するっていうところと、あともう一つが、やっぱり原因がね、もしかしたらね、ストレスとか何かあるのかなって思ってても、痒かったりとか痛かったりするとワンちゃんたちって舐めたり噛んだりしちゃうので、まずは病院で怪我とかしてないよねっていうのを確認した上で、ちゃんとまずは、カラーしたりとか、お薬飲んだりとか、その足を舐めないようにして、まずは綺麗にね、そこを治すっていうところから入ってください。で、それからね、ワンちゃんたちが、じゃあ今ね、足先も綺麗になりました、で、そこからね、じゃあ舐めないようにするのにどうしたらいいのかなっていうところを見ていかなきゃいけないんじゃないかなと思います。で、舐めたりとか噛んだりしちゃうときっていうのは、ワンちゃんたちからすると、例えば暇だったりとか、あとは不安、ストレスとかね、そういったことでもね、足を舐めたり噛んだりすることが多いんじゃないかなと思うんですけども、まずやめさせるっていうのは非常に難しいんじゃないかなと思っていて、ワンちゃんたちも多分その子その子によって何か問題を抱えていて、悩みがあって、でそれでそういった行動が出てるんじゃないかなと思うんですけども、ただうちで、そういう足を舐めちゃったりとか噛んじゃったりする子たちに対して有効な手段としては、一番がやっぱり運動は有効的に働くんじゃないかなと思ってます。たくさん遊んであげたりとか、運動したりとか、お散歩行ったりすることによって、精神的に落ち着く、またエネルギーがね、自分たちでコントロールしやすいぐらいのエネルギーになってくると、比較的にやっぱりそのストレス的なものっていうのは減ってくる場合が多いんじゃないかなと思うんですけども、中にはね、どうしてもやめられなかったりとか、舐めたり噛んだりすることが安心感につながったりする子もいるんじゃないかなと思っていて、でその場合はですね、昆布を使ってあげたりとか、またワンちゃんたちにとって舐めたり噛んだりしても平気なガムだったりとかね、そういったものを使ってあげながら、ワンちゃんたちの噛んだり舐めたりすることによって、自分たち の, そのストレスの発散みたいなのもさせてってあげると、ある程度落ち着きやすいんじゃないかなと思うので、舐めたり噛んだりするだけとかっていうのではやっぱちょっと難しいのかなと思っていて、ワンちゃんたちからすると一番私が効果的なのはやっぱり運動じゃないかなと思っていて、運動ある程度取っていくと、ワンちゃんたちも舐めたり気にすることも減っていきますし、その上でですね、併用して昆布を使ってあげたりとか、何かね、ガムとか、なんかワンちゃんたちが集中して噛んだりとか舐めたりとかできるもの、そういったものを使ってってあげると、ワンちゃんたちも、ある程度ね、やっぱり絶対舐めないで噛まないでっていうよりは、何か代わりにね、これはしてもいいんだよっていうのを示してあげると、ワンちゃんたちもね、安心して舐めたり噛んだりしながら、またそれで自分の足とかね、尻尾とかをね、舐めたり噛んだりすることっていうのはかなり減るんじゃないかなと思いますので、ぜひね、運動と一緒にとっていただけると効果的なんじゃないかなって思っております。はい、というわけでね、ワンちゃんたちの中だと結構足を舐めたりとか噛んじゃったりするのっていうのは少なくないんじゃないかなと思っていて、ただですね、雨の日にお散歩行って濡れたままだったりとかすると、それだけでも赤くなって痒くなって舐めちゃったりすることもあるので、ただね、病院で見てもらって治すだけでもね、良くなったりする場合もありますので、ぜひ皆さんもですね、まずはワンちゃんの根本のね、原因から取り除いてみて、それからですね、もし何かあるんであれば、それに対して対策立ててみてはいかがでしょうか。はい。